松田和俊の島唄レディオ。はい、セイフスよ中華鍋田カーズこと松田和俊です。ハイタイサリーです。ハイサイサリー、はいはい、もしかしてあれじゃない、何ですか、あの石川インターの日がサリーさんですか見ました。見ましたよ。はい、そうです、私が石川インターの日がですけども、フェイスブックでなんかねあのユニットを組んで、そうなんです、石川のなんか幼なじみのメンバーでユニット組んだわけ。はい、伊波葉月と、うんうん、またあの平川翔太っていうのあのちょっと大きめのね、あ平川隆之くん、いや隆之くんはあの違いますね、またね、はい、平川は違いなんですけども、はい、はいはい、平川翔太って言ってまたあのちょっとあのぽっちゃりなね、はいはいはい、だいぶぽっちゃりなそうだよ、ね、方がいて、うん、でその3人でねなんか地元一緒だからなんかできないかなということで今回石川インターっていう、はいはいはい、あのユニットというか名前でね、うん、まあ一応面白い名前でねそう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 、石川の、まあ、高速のインターでしょ。そうですそうです、覚えやすいですしね、ということでやってるんですけども、また初、ね、単独ライブがあるので、まあその宣伝をねフェイスブックに載せたんですけども、ああなんかあのカウント TV はご覧の皆様みたいな、そうそうそうカウント TV に出たんだまあね、あの一応オファーがあったのでとかねすごいねそうです、勝手にねあのやらせていただきました。いやいやいや、でもなんか楽しそうなユニットで、はい、いいと思いますよ。本当ですか、まあ、そう今回ね初めてなのでどうなるか分かんないんですけども、うん、あの、まあ、楽しみながらやろうってことで、僕も時間があればぜひ。あ、本当ですか、駆けつけようかなと。お、嬉しい、日曜日なんですけども。日曜日沖縄いないんですよ。あら、ちょっとこれ期待した沖縄いなくてですね、ちょっとまあでも一回だけじゃないでしょそうですね、これからね何回かできたらなと思ってます。うん、なのでね、うん、これからちょっとまた機会があればぜひ見に行きたいなと思っております。はい、そうですね、お願いします緊張するはずね。はい、この番組は沖縄音楽のことならキャンパスレコード、はいはい、女性専用ドミトリーパレット講座の提供でお送りいたします。さあ今週もやってまいりました島唄ラジオのお時間となっておりますけれども、まあ、この番組はね毎週言っておりますけども、うん、他力本願的な番組ですのでそうですよ、皆様からのメッセージ、コメントがないとね、私たちはもうやっていけませんので、そう、もう帰っちゃう、僕帰っちゃう、帰らないで途中で帰っちゃう、あ、帰らないで、なので、ね、私が困っちゃうなので皆さん、ね、3時までお付き合いいただいて、うん、メッセージコメントなんかもいただけたら嬉しいですよ。はい、よろしくお願いします。メールアドレスは761@fmkoza.jp、はい、761@fmkoza.jp です。はい、そしてファックスもありますよ。ファックスは 098-934-8653、 098-934-8653 です。また FM コザではユーストリームとツイキャスでもね、映像と音声を配信していますので、FM コザのホームページから皆さんチェックしてみてください。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、は、早速ツイキャス来てますよ。うんうん、アルファウィングさんですね。はいはい、どうも、ハイサーイって、うん。ありがとうございます。聞いてくださってますね。はい、ニフェイト。はい、アルファウィングさんも3時までよろしくお願いします。はい。うん、ということでね、はいはい、まあ、いろいろちょっと恥ずかしいことって体験するじゃないですか。ありますね。やってしまった的なね。うんうんうん、で、特に恥ずかしいのは、はい、あの人になんか手振られて、うん、後ろの人なのに、うんうん、俺が手振っちゃった的なのって、あれ恥ずかしいじゃん、はいはいはい、こういうのって結構多いじゃないですか、はいはいはい、サリーだったら自動、ドアにぶつかったとか、うんうんうん、ありますね、ファミリーマートでね、うん、中に入ろうとしたら自動ドアにぶつかって、はい、わざとだし的な顔をしていくわけだよね。そうそうそうとかね、なんだった、最近この小座の、うん、
なんだったっけあのモスバーガーでね、はいはいはい、歩いてたら滑って、うんうんうん、あの人の席に突っ込むというね、うん、わざと出しでしょまたわざと出しこれわざとだったら怖いけどねそうそうよくありますね、うん、ああいうのあるんですよ、うん、でね今日まあ1時半頃結構今日は早い時間に入りまして私、はいはい、ちょっと周りの様子を伺いながら、うん、このね自分のラジオの時間が来るまで待ってたわけですよ、うん、そしたらね、うん、なんかモデルの方がライブ告知か何かしにね、はい、そういらっしゃる綺麗な方がね綺麗な方が FM 小座に入ってきまして、うんはいはいはい、これ、まあ、ポスターを渡してる時にFM 小座が誇るね、はい、ミス青森の、はい、青森の女王、はい、ミミリが、ね、ミミリさん、うん、あれ誰々じゃない、うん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 、みたいなね、うんはい、後輩だったみたいですね、うん、誰々だよね、うんうん、みたいな久しぶりーって、ね、みたいなねもうフレンドリー全開で喋ってるんだけど、うん、この後輩はお前誰みたいなだったかなお前誰的な感じで喋ってるの俺肌から見てたわけ笑いが止まらなくてさあれだって恥ずかしくないまあそうだね確かにねもう本当に僕だったらだようんうん、うん、多分もう本当にあれだね、うん、穴があったら入りたいっていうあの言葉だねおいお前あれあれだろ、うん、久しぶりだな誰誰誰俺よ俺アジャーガルのカズよ、うんうん、おあ一応あみたいな気づかないまだみたいな気まずいね気まずい、ね、気まずい気まずかったはずね気まずかったと思うよあるよねそういうこと ね, あ, ね、うん、ああいうのちょっと恥ずかしいやめていただきたい、ね、やめていただきたいって特に僕の前ではねやめていただきたい逆に逆のバージョンもあるからねその時は焦りますよねそうだね久しぶりって来られて誰、うん、みたいなねそうライブハウスのオーナーがいて、うんうんうん、ヨザさんっていう方がいらっしゃるんですけど、はいはいうんその方がライブ一度だけやったことあるみたい僕、うんうん、覚えてなかったんだけど、はい、したらおいカーズ久しぶりみたいな感じになって、うんはい、俺もいや誰かと思ってたけどお疲れ様ですもう明らかに僕先輩だったから見た目も、はいはいはい、お疲れ様ですご無沙汰してますみたいな話をしたわけ、うんうん、多分だいぶ目が泳いでたんだろうねいろいろ話してから、うん、俺はこの人誰なんだろうっていうのをちょっと考え思い出しながらそうそうやってたんだけど、うん、俺がこのあまりにもこの目の泳ぎ方が多分もう分かったんじゃないかな、はいはい、したらカズお前本当に俺誰か分かってるって言ったでその時にすいません誰でしたっけって10分ぐらい話した後によそんなに話したのに、いや結局思い出しきれなくてそうなんですね、あれは気まずかったよねねえもう記憶ねいっぱいいろんな人とね会うのでねライブとかでもね、うん、そうそうそう大変なんですけどもね頑張らないといけないですねなので皆さんもなんとかねここは乗り切っていただきたい、はい、どうにかして、ね、印象付けていただきたいです皆さん何かねそうだねお願いしますはいそれでは、早速いきましょうか、はい、1曲はいはい、こちらはですね私の海のチンボーラをお聞きください、はい、どうぞチンボラが魚焼いたてば膝のさちざち危なさや支度のわっさやそばなりなりさおちゆの真ん中じさじさじさい島のへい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 海のさしぐさやあんちゅうらさなびくみんさとめにうちなびくしたくのわっさやそばなりなりさおちよのまんなかじさじさじさいしまのへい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 海のちんぼらがこいすよろよろやちじのあんわたんこいすらどしたくのわっさやそばなりなりさおちよの真ん中じさじさじさい島のへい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 ちじやインドまみ中島や豆腐まみ小石はたんじいふくまみ下
沖縄音楽のことならキャンパスレコード、おかげさまで創業45周年。カーズの島歌ラジオ。さあ、カーズの島歌ラジオ FM 小座のスタジオから松田和俊とサリーでお届けしておりますよ。はい、まあ、はい、あのサリーがね、うん、先ほどカウントダウン TV に出演したということでの貴重なね音声をうっさあるんですよ。 できるのかな、ちょっとやってみていいですか。本当恥ずかしくなってきた。これでちょっと流せるかな。怒られるはず。お、ちょっと聞こえる、ちょっと聞こえる、これぐらい、もうちょいかな、最初からね。はい。すいません、ちょっと悪ふざけで。というね。まあ、ぽいね。ぽいですか。ぽいね。ぽいですか。ぽいぽい。あ、ちょっとあの誤解が生まれた。アルファウィングさんが、うん、え、カウントダウン TV に出たんすかって。あのですね、これですね、うん、あの勝手に言ってるだけです。ご安心してるだけというやつですね。あ、なるほどね。はい、あ、Facebook でも出てる感の動画を撮って、そうそうそう、ちょっと Facebook に載せるこう SNS 用の動画を撮ろうってことで、うんうん、で前にこのあの一緒にやってる相方、この平川翔太と伊波葉月が、うんうん、あの私が練習に行けなかった時にちょっと体調崩して、うん、でムービー動画を作って送ってくれたんですね、はいはいはい、それが始まりがカウントダウン TV をご覧の皆さんこんばんはから始まったので、うんうん、じゃあそれでもう一回今回も行こうみたいな感じで、ちょっとまあ悪ふざけですよね。で、うんうん、まあ番宣と、あ、このライブの宣伝なんですけども、うん、作りました、勝手に。面白かったっすよ。本当ですか。僕もちょっとこれやろうかなって。やってください、お願いします。ちょっと我々の中で、うん、カウントダウン動画ちょっとあんまやりましょう。やらそうかな。ね、どうする、本当にカウントダウン TV からな、うん、なんか苦情来るかな。苦情は来ないんじゃん。大丈夫ですかね。一応、うん、大丈夫なんじゃん。やりましょう。
皆さん、我々のフェイスブックで上げると思うのでね、はい、あの友達申請されてない方は、うんうんうん、松田和俊日傘り、はい、うん、あの探していただけるとね、ぜひぜひ、うん、お願いします。はい、よろしくお願いしますよ、はい、あ、アルファウィングさんが、うん、ゴールデンウィーク期間中もライブの予定とかありますかって、例えばイオンの店内とかって、うん、イオンの店内、僕はもうゴールデンウィーク内地にいるからね。あ、そうなんですね、ええ、そっかそっか、そうですね、私もイオンとか昼間はないんですけども、まあ夜ですね、うん、夜女村の裏庭という居酒屋でやってますね、もうあのゴールデンウィーク期間中は、はい、ゴールデンウィーク休みなしか。そうですね、ゴールデンウィークはもうやっぱりゴールデンウィーク夏休みはお客さん増えるのでね、うん、忙しくなるんですけれども、ぜひウィングさんもね、あのお時間あったら来てください、遊びに、うん、はい、ありがとうございます。はい、どうしたの。いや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 俺何、お前今俺の私の話聞いてないだろ。聞いてなかったよね今ね。違うわけよ、はい、あの作業で、うん、あ、そうなんですね、本当にミキサーが変わってから、はい、すごくなんか難しくなってるんですよね、大きくなりましたねミキサーね。それでちょっとあの、うん、この好きさえあれば微調整してるんですよ。あ、そうなんですね。サリーの話なんて聞いてらんない。嘘でしょ、られないんすよ私の話なんてって。だからあの、今日本当は一人で喋ってほしいんですよね。宅専門、うん、と宅専門になりたいですね。なりたい、いやそれはちょっとあの頑張っていただきたいですね。まあね、はい、あの私29日にちょっと埼玉に渡りまして、うんうん、で翌日にさ、これなんかすごいイベントらしいんですけど、うん、埼玉ステラタウンで開催されるワンダフル沖縄ウィークの沖縄音楽フェスタにまあ出演ということで、うん、はいはい、なんかこの出展とかなんか沖縄もんにしては日本一とかなんかそういう話聞いた、日本最大のみたいな。へ、すごい、多分よからん俺のなんかデマなのかもしれんけど、でも楽しみですね、そのまあ沖縄フェスにちょっと歌ってきますので、ね、じゃあこの沖縄の物産とかそういうのももうたくさんあると思いますよ、会場にはね、うんうんうん、時間が13時から20時の間で私は2ステージ、うん、あの予定しておりまして、まあ、最後が7時だったかな、はい、うん、ちょっと歌ってきますよ。おお、そうなんですね、今回ちょっとやったことないギタリストと一緒にちょっとやるので、うん、はいはいはい、それもちょっと楽しみなんですよ、うんうんうん、茶壇の後輩が東京で、うん、まあ、仕事をしながらミュージシャンを続けてるわけさね、うん、はい、で彼に電話入れて、うん、一緒にやってみるっつって、じゃああっちでもぶっつけみたいな感じですか。そうだね、前日にリハもちょっとできないので、うん、当日にリハーサルを軽くやって、うん、まあ、本番って感じ。へー、すごい。だからもう あの、うん、あいつがミスったら後輩だし、後輩だしもうぶつよね多分。怖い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 。ビンチャだよね。いやいやいや怖いわ。おいっつって、おいっつってC ジャパワー。まあでもあの、うん、ギター弾いても長い子だから大丈夫だと思う、うんうんうん、本当にあれテクニックはもう素晴らしい、彼なのでね、まあ、2人で楽しみですね、ちょっとやってこようかなと、はい、うん、で翌日に私東京の小玉、居酒屋小玉というところでね、定期的にライブしてるんですけども、まあ、こちら料金が2500円出ましてね、今回、まあ、今までだったらだいたい1週間とか10日近くツアーでもずっと、はいはい、歌い続けるんですけど、今回は1日限り、うんうん、フルワンマンライブとしてはね、うん、この居酒屋こだまで、はいはい、うん、ありますので、うん、お近くの方はぜひですね、そうですね、このイベントも行ってね、うん、ライブも行っていただけたらね、いいんじゃないでしょうか。よろしくお願いしますよ、ね、はい、はい、そう、まあ、さっきこう入って出たんですけど、うん、最近ね、たまたまカーズさんの後輩ですっていう女性に会ったわけ、はいはい、あー、なんか言ってたね、うん、そうそう、なんかジャーガル青年会だったらしいんですけども、うんうん、なんかこうの飲んでる時にこう三振があったので三振引いたりとか、うん、でカーズさんの話してたら、あ、カーズ先輩知ってるよみたいな。なんでカーズ俺の話になったわけ、なんでだったかな、悪口言ってたんだろう。いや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 、さ、セクハラばっかりしやがってさとか。いやいやいや、変態だよねとか言ってないです。うん、うんうん、したらカーズ先輩知ってるよってなってから、うん、でなんかあのジャーガル青年会時代から、うん、カーズ先輩はもう女の子にキャーキャーされててからに、うん、常に周り女の子に囲まれてたよって言ってました。ああ、モテてたからね。
本当なんですよ。モテましたからね。そうなんだ。で乗ってる車とかも分かってたさ、うん、KP とか言ってたでしょ、はいはい、あれスターレットのね、うん、これは何カーズさんが乗ってたってことですか、うん、あそうなんだ、へえ。だから、うんうん、これ KP にも乗ったことあるんだろうね彼女ね、うんうん、でも乗せたのあもうしょっちゅう乗せた女の子、そう俺の車みんな乗ったかって、あらモテてモテてそうそうそう、どっか連れてってっつって私をどっか連れてってっつってね色男大変ですねモテる男はでも、うん、正直だけど分からんわけよ、うん、あでもこの女の人もあのこの後輩さんも、うん、あのこの KP オレンジの KP に自分は乗ってたって言ってましたよ。あ、オレンジの KP 俺が乗ってたやつ撃った女の子かな、撃ったんだ、撃ったかな覚えてない、もう忘れてる、うんうんうん、って言ってた。マジで、うんうんうん、このオレンジの KP を結構あの改造して、うん、あのいい感じのスターレットがあったんですよ、うんうんうん、乗ってたんですよ俺、うんうんうん、覚えてないな、うん、って言ってた。あ、うん、顔見たらわかるかもね。まずね、あの、糸村っていう居酒屋さんで働いてる方なので、カズさんにあのまた糸村にも来てくださいって言っててねって言われました。サイリーじゃあ一緒に行こう、行きましょう行きましょう行きましょうお前さあの行こう毎週よ、毎週毎週なんだけどさあの一緒にちょっと飲みに行こうとかそういう話になって行きましょう行きましょうってやるさ、うん、でいざ行こうってなって LINE 送った時相当無視するよないや無視してないんですよ、この間もね来たんですよね、カズさんが、ね、そう、あのこの間あの友達と飲んでて、はいはい、もうあまりにも暇だったわけ、うんうんうん、でサイリー仕事そろそろ終わったかなと思って、うんうん、俺僕ちん暇ですよみたいな、はい、そしたら返事がないわけよね2時間後ぐらいに送りました、ね、もう帰ってるよね普通にね、すいません本当にあの時で2時間後に気づきました、申し訳ない。携帯電話の意味知ってるそうですね、連絡をね、連絡をできるように携帯してる、はい、電話をできるようにね、はい、だから携帯電話だわけさ、はいはいね、はい、意味がないんですよ連絡が取れないとか、そうですね、はい、気をつけます気をつけてほしい気をつけます、うん、あの別に、はい、来れなかったら来れなかったで、うん、あ今日これあるんですよとか言えば、うん、あそうなんだで終わるのに、はい、ね、あの朝とか、はい、翌日の朝とか、まあ、寝てましたら分かるよ、はい、1,2 回だったらね、毎回だからすいませんすいません、うんうん、ちょっとあの番組放送を通してね申し訳ないですよ、はい、携帯します、はい、よろしくお願いしますねはい、ありがとうございます、もうそんなサリーにね、うん、あの自分にもあれじゃない、自分にもう訴えてほしいね訴えてほしい、やっぱりそういう教訓家ですから、はい、この教訓家を聞いてね、自分で歌ってるんで、はい、私が悪かったと心にね刻んで、刻んでいただきたいなと思いますよ、はい、ではサリーでティンサグの花どうぞ、はい、歌ってない、何でかな、あんた CD 録音して歌ってないのなんでね、ねえこれあのカラオケバージョンのやつですね、これね、あ、はい、これカラオケもついてるの、あそうそう、あれプロデューサーですよねあそうね、はい、びっくりしたよ、だから 歌ってないのと思って歌いました私、じゃ聞いていただきたいです、はい、お願いします、どうぞTeen sagon no hana ya jimi
カズの島唄レディオ。さあカズの島唄ラジオ FM 小田のスタジオからまたカズとしたサリがお届けしております。よっしゃ行こうよ、行きましょう、どんどん行こうよ。はい、あの喋るネタがないとき、うん、こんなから元気になっちゃうなっちゃうよね、うん、なんかあった最近。とりあえず気合いでね行こうとね、うん、なんかあった最近ですか、うんうんうん、最近ね何があったかな。うん、そうですね、
最近ですね、そう、さて、うん、さてまあライブ毎日やっておりますけれどもね、ツイキャスまで来てないの？ツイキャス来てますよ、あのアルファビングさんがですね、はいはい、あの某宜野湾局のフリームーンラジオに松田さん、和俊さんとサリーさんがゲスト出演してほしいっす、めっちゃ盛り上がるかとって。俺フリームーンラジオ一回出たよ。あ、そうなんですか、宜野湾の。先月かな。お、結構盛り上がりましたよ。へー、そうなんですね、いいな、出たい、うん、フリームーンラジオちょっとじゃあお願いしておきましょうね。またね、なんかこのリスナーの人たちで作ってる、うん、あ、そうなんですか、番組で。へー、このいきなり放送中にリスナーに電話入れて、うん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 、なんかやるわけ。面白そう。そのラジオを出て俺こっちで電話をし始めたわけ。あー、真似してみたわけですね。そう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 。へー、面白いですね。面白かったんですよ。へー、リスナーの皆さんが集まってやってるんだ、ま、そうそう。で、名古屋にまた中継して、うん、で、名古屋の方々とまた話ししながら、うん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 、へー、やってたんですよ。いいですね、面白かったですよ。面白そう。フリムンラジオ、じゃあまた機会があればね、ちょっとウィングさん出たいので、その時よろしくお願いしますね。お願いします、うん、あそこの番組で FM 小沢 の、 サリーゲストに出してよってね、うんうん、このアルファウィングさんが言ってもらえる。そう、うん、お願いします。ウィングさん、はい、はい、ありがとうございます。でまた気合も入ったということで、ね、気合入りましたよ。もう気合でいくよ、うん、気合で乗り決まり乗り行きましょう。あ、耳リーダー、はい、あ、さっきの さっきどんな恥ずかしくなかった。あ、久しぶり、え、誰みたいな顔されたさ。そうやばいね。カズさんがあの後ろでクスクス笑ってたからさ。はずいなーっつってね。基本的に覚えていた。まあでもあるよ、そういうことね。ありますよね、あるある。そういうことある。私がさ、一生懸命教えてた子だったわけ。そうなんだ。教えてた。うん、新体操。へえ。やっぱその人間ってこのオンっていうのがやっぱあれだね、やった側は覚えてるけど、やられた側っていうのはその覚えてないもんなんだね、うん、あ、そうだね。落ち込まないで頑張ってね。あー、かもしれない、かもしれない、もしかしてあの人みたいな、みたいなね。あ、嘘、このポスターの子ナナミ、ナナミとか、うん、そうですよ、ナナミですよって二人喋ってるんだけど、うん、耳はまた違うナナミの、ナナミだと。だから覚えてない上に話が噛み合ってないよ。俺を笑わさないでくれってずっと思ってたんだよね。そうだね、頑張ってね。はい、何も噛み合ってなかったのあの会は。そうなんだ。最初から最後まで、はい、ありがとうございます、面白いね、うん、アルファウィングさんが、うん、MC モーミーさん、モーミーさんいたね、うん、モーミーさんやくもじ姉さんの妹分の平原姉さんたちが、うん、平原でいいのかな、うん、平原姉さんたちが面白く盛り上げますよ、最高ですよということで。へー、なんで姉さんがいるの、こんなん、なんていうの、二丁目的な。こっちも姉さんいる、お姉がいるの。こっちにも姉さんいる、一丁姉さんいるんですか。いますよ。そういますよ。本当ですか、あんまり出てこないですね、姉さん、姉さん、はい、姉さん呼んだら出てきますよ。姉さん何姉さんですか、こっちは。こっちのね、うん、小座の姉さん。小座姉さん、あら。あらあら、あなたたち、あら、小座姉さん、はじめまして。あら、初めてだったっけかしら。俺無理だ、俺無理だ。まだ固まってなかったですね。固まってない、ちょっと固めてから出現しようね。そうですね、小座にももしかしたら姉さん現れるかもしれませんの で、ね、皆さん、はい、楽しみにしてください。逆にどんな姉さんが欲しいか。ちょっと リクエストとかあったら、どんな姉さんがいいか。うん、はい、じゃあ皆さん具体的にね、どんな姉さんがいいかお願いしますね。うん、俺出身、俺ジャーガルなんだけどね。ジャーガルね、小座、あ、ジャーガル姉さんいいんじゃない、うん、ね。まあまあちょっと、うん、あれを固めてから。そうですね、くもじ姉さんは、うん、ピンクいかつらかぶってたよね。くもじ姉さん面白いよ、でも。上手ですね。僕も何度か聞いてるんですけど、うん、面白い面白い、うんうんうん、でゆきとさんなんかの、はい、なんかスナック的なコーナーがあるんですよ、うんうんうん、下地勇さんと、はいはいはい、これも面白い。あ、なんか面白いですよね。こういうなんていうか
テーマみたいのを作ってね、うん、やるのもね、うん、我々もちょっと固めてやってみよう。固めてからね、うん、考えましょう。みんなさんからのまた質問の答えながらさ、はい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 、このおねちょっとぶりも、うんうんうん、逆に兄さんできない兄さん、あ兄さんいいですよ、兄さんやりましょう。小座兄さん、小座兄さんとジャガル姉さん、そういいですね。小座兄さん、小田兄さん、なんだこの野郎呼んだかこの野郎ちょっとキレ気味小田兄さん、小田兄さん初めましてどうも。ああ、もう初めましてだな、お前な固めよ固めよ一応とりあえず固めよ固めよ、ね、そうですね、固めていきましょう、ね、あなんか熱くなってきた曲かけて、曲かけてる間にね、うん、それで固めていただければ、ね、はい、ではね、こちらね、木名翔英さん、佐川雅夫さん、照屋凛介さんで失うという曲を聴いてください、はいはい、どうぞ。なんでかな、再生ボタン押してるけど再生ができないんだよね。あ、そうなんですか、ええ、おちょっと大きくなった。お、来たね。では聴いてください、失うです。완두맨따는사부로에비시가주에나드시는감이자도오시나가이테나가두가이까라야키나아코미문야사우지민다나그니까도래와자비창진다오시니가이고토나무소리야로모나가고미시로고미가치마키야다간와카랑오모시로모나참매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 우사키루오시에도조야유나가타타카유루문나아기자비오야미바빠이아래우세아랑쿠루야마추쿠티피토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 예안드야주이조노오시나노추티라무도야마시로야마무에나저디아초미카탄노아라소에고토조네와카요사모시로모우긴차나마니카차로모カチミト期待は大面白もん今日の押し屋見事さにしわきわからん面白もんおりんちゃやまね見事なもん包丁やジルガがカチラわからんもんな。へえ、サブロのがやがじの牛のカチュンで思いが調査者ちゃカチョさあきぜこの耳じかんぱや俺あたいめやあらにあれこのや牛のことからワンカンパチまであこする場合やなめけれれいさんだかにじゃがすることやかちょにかたんのあらそいに牛やんだんおよさまじんじょろひとのいちなしのおれんちゃなまねかっちゃろもんよしまうたレディオ。さあカーズのしまうたラジオ FM 小座のスタジオから生放送でお届けしておりますよ。はよー、そうしてますよ、はい、だいぶ固まってきたね小座兄さん。固まってきてますか、まあ、小座兄さん頭の中ではね、うん、それいつ出そうかなって今考えてるけどもね。小座兄さん、そして姉さん、うん、テーマ何にしようかな。ね、
テーマ飲み屋とかにする。あ、そうですね、飲み屋で飲みに来る兄さん、はいはい、うん、と接客する姉さん、ママさんの姉さんいいですね。まあ、いつできるか分かりませんけど。そうですね、ちょっと考えておこう。はいはい、では、ツイキャスからちょっといろいろ紹介しましょうか。はいはい、ツイキャスは、うん、あ、アルファウィングさんが、うんうん、小座兄さん新しいわって。新しいね、確かに姉さんは多いからねねえねえねえ、小座兄さん、もし小座兄さんと小座姉さんやるなら、うん、サングラスと変装グッズとかも用意しなきゃだねって笑いって。確かに確かにね、そうですね、うん、あの先駆け男塾だった、は、誰、な、誰漫画覚えようかな。あ、分からないです。もうあの学ランとかつけて、うんうん、学帽履いて、うんうんうん、もうあのなんか喧嘩の漫画なんだけど、はいはいはい、もうザ男の中の男だ、奥さん、はいはいはい、あんな感じのイメージしようかな。あ、いいですね。眉毛とかも四角く太く描くよ私の、そうそう、あの俺やるからじゃ本格的にしたいから、だからラジオの CM 中に急いであのマッキーペンでバーってマッキー消えないしそのまま帰るんでしか、マッキーペンでバーって書いてね、であのなんか男らしい格好をしてはいはいはい、いいんじゃない。いいですけども、帰りがねマッキーのまま帰るという、あ、楽しそう、ね、ちょっとね、いいですね、うん、ちょっとあの男、男の小沢兄さん、うん、ちょっとあのイメージしておきますね。はい、うん、あのはい、ウィングさんがそれか A 棒に変装してトークするとかってA 棒ったらね、 A さんの、そうそうそう、 A 棒だね、あの、あ、 FM 小沢の前に立ってる、なるほどね、うん、A さんの格好するってことね。ターバン巻かないといけないとかね。そうだね、 A さんのね。でもターバンはターバンでも、うん、あのインド系のターバン、そっち系、うん、そっち系のターバンを本物のやつ、本場のやつですか、本場のやつやって、あ、俺はカレーが好きなんだなちょっと都っぽくさ都っぽく兄さん都人でいいんじゃない。あ、兄さんは、うん、あ、都出身で、都出身で、うん、お、俺は都の出身サイガーあばーっつっていいんじゃないそうしましょうか。それでなんか例えばこの人の悩みをね、うんうん、あのどうしたらいいでしょうか、悩みそう、お前は悩む必要ないんだみたいななんかそういう上手だしやった方がいいんじゃない。そうですね、うん、まあ兄さんと姉さんの悩み相談的なね姉さんも都んちゅうするじゃん姉さんの都だったらどんな感じどんなかな、どんな感じ、女バージョン聞いたことないな、そういえばね、はあ、おー、いいね、まあまあまあ、面白そう、ちょっと考えましょうね、考えましょうね、 ありがとうございますはい、ではメッセージ、うん、こちら、高田のちさん、ありがとうございます。カードさん、サイリーさん、 FM 講座のスタッフの皆さん、こんにちは。こんにちは。先日困った顔の前野さんのお店で、うん、宮原真紀子さんのライブがありましたよ、うんうん、困った顔の、ま、前野さんというと、はいはい、大船に、うんうん、神奈川県の大船に花一膳というライブハウスがあって、うん、そこのオーナーなんですよ、うんうん、もう何してる時も楽しそうな時も困った顔してる困ったね。そうだから逆に俺たちが、うん、もうこの人の喜怒哀楽わからなさすぎて困っちゃう、うん、そんなに困った顔してるんだ。その前野さんのねお店で宮原真紀子さんのライブがありました、うん、ギターとパーカッションがサポートについた贅沢なライブでしたよ。その会場で宮原真紀子さんの CD を購入したのですが、うん、なんとその CD にカードさんも三振で参加してるではないですか。おお、そんなカードさんと宮原真紀子さんが出演するイベントはまもなく埼玉で行われますね、うんうん、真紀子さんも一緒なんださっき言ってたイベントですか。あ、そうなんだね、うんうんうん、ちょっと遠いけど那覇から、まあ、どれぐらい遠いかというと那覇から元部くらいかなと、うん、頑張っていこうと思っています。それではお、ありがたい。はい、高田のちさんも来てくださるんですねうん、うん、宮原真紀子さんの三振で何参加したのかな、覚えてないんですよね覚えてないんですよそうなんですね、でもこの埼玉で一緒になるっていうことですのでね、うんうんうん、また楽しみですね。そう、面識はもちろんあるんですけどね、うんうんうん、高台のちさんも来てくれるっていうことで、うんうん、お待ちしておりますよ。はい、ありがとうございます。そしてこちら、うん、カズさん、社交辞令サリさん、うん、バレてるねFM 小座のスタッフの皆さん、ハイサイ、栃木のマングローブです。はいはい、ありがとうございます。先週埼玉のイベントと小玉さんのライブに、あ、今週だ、うん、今週埼玉のイベントと小玉さんのライブに行きますよって。ありがとうございます。カズさんのファッションも楽しみにしてますよって、うん、ピンクシャツかな、ピンクで行く、ピンクでざわつかせるよ、ざわつかせよ
サリーさんも石川インター千葉利用って、うん、ありがとうございます、ね、うん、まあ、でもあのゴールデンウィーク中さ、うん、なんかこの時ほど集客がいいと思いがちさ、はいはいはい、実は難しいんだよね。あ、そうなんですか。前もって家族旅行とか、うんうんうん、そういうの大体予定してるし、はい、ゴールデンウィークライブってこれ個人が楽しむものさ、うん、家族でファンだったら、ね、うん、みんなでじゃあ行こうよってなるけど、はいはいはい、この家族サービスを怠ってライブに行こうって言ったら多分奥さんに怒られたりとか、あ、そうですね、子供たちもいるから、ね、あったりするっぽいんだよね。うん、だけど俺は頑張るよ。栃木のマングローブさんのために、うん、一人のためにね、はい、家の声かけて歌いたいと思います。おー、かっこいい、おさすが、レッドイットビーから行こうかな。レッドイットビーから行くんですか。 When I find myself in times of trouble Let it be Let it be Let it be 中渕はどんなでしたっけ。中渕こと言い気づんで思いをさって See See 最近あの中渕が、あの、うん、どっか BGM で流れてたんですけど似てると思ったし一応ちょっと似てるでしょ。ちょっと似てるでしょ、はい、でもあの、うん、この長渕は声量をすごく下げないとできないわけ、うん、なんでか分からないけどそうなんですね、うん、なんでか分からない声量が切る、うんうん、似てるしと思ってちょっと笑っちゃったんですけどもね、うん、はい、長渕ね、はい、いつかレコーディングできたらいいね、はい、はい、こちらエサリさん久しぶり松戸由紀だよって、おゆきちゃんだね、うん、ありがとうございます。この前の沖縄国際映画祭の時に、うん、今年のミスうるまを見かけて、うん、自分たちのミスうるま時代を思い出しました。そう、一緒にミスうるまねやってた子なんですけど、松戸ゆきさん、はい、紹介してほしいそういう方を紹介してほしい。そうですね、うん、すぐ紹介しますね。あのハーズなんかどうでもいいこういう人たちを紹介してほしい。私の同級生に母月もいますけど、うん、ダメですか。あれはいい、本当ですか、うんうん、綾橋ロードレース大会当日の朝、うん、サリーさんがミスうるまのユニフォームがないって焦ってみんなに連絡してきた時のことを思い出したよ、はい、結局クリーニングから取り忘れで当日は問題なく参加できたけど、うん、あの時は本当に焦ったよ。焦ったね。またみんなで思い出話に、浸りながらかな、浸りながらご飯を行こうねと、うん、お仕事頑張って、はい、うん、そうなんです。これあの問題なく参加できたって言ってますけども、うんうんうん、あの2時間ぐらい遅刻で行きましたけどもね2時間遅刻ね、はい、あのクリーニングに入れてるのをすっかり忘れてて、その時が多分ね、うん、6時か7時集合で、はいはいはい、クリーニング屋さん開くのが9時なんですよ、うん、それでクリーニングに出してすいませんって電話して、うん、でもクリーニングを取って、でもすぐ行きました。その時あらロードレース大会ね、あのマラソン大会だったんですけどね。そういうところあるよね、はい、ありますね、まあ、でもそこがあれちょっとドジっぽさがやっぱりその可愛いなところもあるんじゃん。そうなんです。そうかな、これはちょっとでもあかんやつですけどもねでもしっかりしすぎは苦手なんですよ、うん、あ、はいはいはい、自分が結構適当なんで。うん、そうなんだ、うん、しっかりすぎると嫌なんですよね、うん、だから例えばしっかりすぎる人って、うん、じゃあ今日の飲み会はじゃあ割り勘ねっつって、うん、1円単位まで割り勘する人いるでしょ。あ、はいはいはい、俺はあれ無理。そうですね、俺が出すよっつって、うん、出しちゃいますね。逆にもういいよっつってあんなのもいいんだよね、うんうんうん、10円単位とかもさ、はいはい、まあ、企業抜けるところはねちょっとね抜きながらって感じだけどもね、うん、私の場合ちょっと抜きす、これ気をつけていきますね。はい、ツイキャスはですね、はい、たくさんメッセージも来てます、うん、ツイキャスも見てみましょうか。宮古島出身の設定ならマモル君風に顔を白くせなあかんとアルファウィングさん、アルファウィングさんだねマモル君ね、怖いね、ワンシューね、マモル君、そうだね。でもマッキーペンを欠かせないよ、でも。うそ。マモルくんも眉毛太くなかったでしたっけ。そうかな。ね、っていうようなイメージだった。はい、で栃木のマングローブさん。うん。今日は三振練習しながらリアルタイムで聞いていますよ。お、マングローブさんツイキャスからありがとうございます。長渕さんのモノマネ楽しみにしていますよ。まあね、もう、ま、長渕モノマネはもう評判いいからね。やばいんですね。じゃあライブでも出るかもしれないね。はい、メッセージ、メール来てますよ、うん、はい、サイ、今日はサリーちゃん涼しそうな T シャツですね、うん、先週は沖縄を代表して海外に行かれる若い歌者さんのゲストを自分のことのように親切にもてなされた松田さん、サリーちゃんには頭が下がりました、うん、感謝されていたかと思うのですって、ありがとうございますね、うん、あのナッチさんだね。そうだね、うん、
相手の身になって司会をなさり、いよいよ素晴らしい番組になりますようお祈りいたしております。ありがとうございます。こだまのマスターは松田さんのファンに1日のライブのご案内のお電話を今回もくださいましたよ。嬉しい限りです。お会いできるのを楽しみにしております。内地も気温が上がって暑いぐらいで蚊の音がやぶうるさいですって、うんうん、田舎のスズムシさん、はい、はい、ありがとうございます。スズムシさんもちょっと忠告なんだけど、はい、この千代数蚊、はい、今蚊って言ったさ、はい、沖縄でしか通用しないからね。え、そうなんですか。内地はカだからね。カそこまでちっちゃいやつ入らんけど、カ、うん、なわけよ。カじゃないの。カは沖縄だけ本当、ね、伸ばさないの。え、カよって言ったら、うん、はって言われるよ。うそ、そうなんですよ。カだよね。カカカカなんだ。カでもない。難しい。カカね、カ、そうなんですよ。カの音がやぶうるさいそうですってことか。はあ、まあでも沖縄もそうだよね、うん、もう蚊の音はさ難しいね。蚊の音はねちょっとおかしいね。難しい、意識するとおかしくなる。はい、うん、はい、ではこちら、ハイサイカーズ&サリーしてからカーズね、定時なってる、デイジなってるかな、うん、してからカーズデイジなってる、うんうん、最近飲みに来ないから湧き出る、湧き出るキープボトルがアンディと魔法のね、溢れてるってことね。魔法のキープボトルがね、湧き出てくるんですよね、うん、いつも行くたびにね。ヘラチリコライトもったいないよ、時間まで縛り要塞ということで。そうなんですよ、ある居酒屋なんですけど、彼以外働いてる居酒屋なんだけど、うん、飲んでも飲んでも、うん、キープが出てくるんですよ。すごいですね。魔法のボトル。魔法のボトルがあってね。行かないと溢れてるそうですよ。だから、聞いたわけ、うん、お前さって言ってキープ流れ、うん、まあキープ流れだから、うんうん、まあ入れてるんだと思うんだけど、はいはい、いろんな酒混ぜてないって言ったわけ、うんうんうん、それはないって言ってるわけ、うんうん、だからそれだけ信じてね、はい、溢れる魔法のボトル、うん、まあ、混ぜたらやっぱり分かりますか。美味しくなくなりますね、やっぱり。そうです、ね、だからこの間この魔法のボトルのところ行ったんですよ、うん、でその時にもサイリーに LINE したんですよ。あ、そうなんです、あの時、かな、うんうんうん、その時にね。あなたはいつも通り無視するんですよ。すいません、はあ、ダメだね。近々行きますからね。はい、はい、ここだけかな。そうですね、うん、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます、ね、皆さんたくさんのメッセージね、うん、はい、ありがたいですよ。ありがとうございます。まあ私たちこの番組ね、まあ、2時から毎週水曜日の2時から、うん、始まっておりますけども、うん、そうだね、なんか小座兄さん姉さんちょっと考えて、うん、新しくやってみたいね。そうですね、コーナーちょっと作ってね、でもいいですね、うん、そういえばコーナーってもともとあったんですよ。あ、そうですしね、前の番組前、ね、の方の時でサリーになってコーナーがなくなったんですよ、うんうん、はいはいはい、やる気かな。サリーのやる気がないのかな。いや、もう私はやる気しかないですよ。もうコーナーしかやりたくない。もうやる気なんだろうね。なんかさしてください的なコーナーさせて、熱意もないです。あー、コーナー しましょう。しましょうよ。お願いします。はい、ということでね、今週もあっという間に、まあ、エンディング時間になりましたけども、はい、この番組は毎週水曜日の2時から放送となっております。皆様からのメッセージをね、随時募集しておりますよ。メールアドレスは 761@fmkoza.jp です。はい、そしてファックスは 098-934-8653、 098-934-8653 です。よろしくお願いします。ですね、ですね、ですね。それではですね、はい、私のライブ告知、4月30日、まあ、先ほども言いましたけども、4月30日の土曜日、埼玉ステラタウンで開催されるワンダフル沖縄ウィークの沖縄音楽フェスタに出演いたします。はい、時間は13時から20時の間で2ステージを予定しております。そして翌日5月1日日曜日、松田和俊1日限りの東京歌会で、場所が東京居酒屋こだま、会場が午後5時、開演が午後7時となっております。料金は2500円です。で、5月8日沖縄に帰ってきまして、母の日特別公演、はい、歌って踊って大爆笑喜劇、場所は沖縄市民会館大ホール、会場が午後1時、開演が午後2時、前売りは3000円となっておりますよ。ザ・フェーレを中心に今年も豪華出演者による民謡、舞踊、お笑い歌謡曲、沖縄芝居など盛りだくさんです、はい、もしかしたらこの時に僕の歌謡曲が聴けるかもしれない。おー、いいですね。5月またお忙しですね。はい、はい、そして私、先ほどもね、ちらっと
あのお話ししたんですけど、石川インターという、うん、まあ、地元の、ね、幼なじみで、まあ、結成したグループがありまして、そのインター、石川インターでちょっとライブをしましょうということで、うん、地元石川でなんですけどね、最初の初ライブですので、地元石川で5月の15日日曜日ですね、時間は夜の7時半、まあ、6時半オープンの7時半スタートでね、やりますので、チケットが1500円でやります。ぜひ皆様、あの Facebook、SNS にもね載せてますので、ぜひ連絡ください。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、この番組は沖縄音楽のことならキャンパスレコード、女性専用ドミトリーパレットコザの提供でお送りいたしました。はい、皆さんまたね、あのライブ会場でお会いできるのを楽しみにしておりますよ。本日のお相手は松田和俊とサリーでした。バイバイ。バイバイ。Cheese, cheese, cheese.